what's up everyone? This is Sora. Alright, Sora Senpai Club starting now. ということで、番組が始まるわけだが、最近俺はちょっとね収録の間があったからいろんな好きなアニメとかを見ていたわけですよ。劇場版のセーラームーン前編後編も見たし、今ちょうどやっているエヴァンゲリオンも見に行っちゃったし、大変だなこれと思ってたんだけども、今超幸せです。で今日は今セーラームーンつったじゃん。それに出てくれてるとんでもない方が来てくれているのよ。ご紹介したいと思います。福円美里さんです。こんにちは。こんにちは。はじめまして。はじめまして。15番目のゲストだからちょっとキリが良くて、記念なんです。ミレニアム。そう、ミレニアムかどうかわからないそこの後ろにさ、セーラームーンが置いてあるじゃない。そう、ありがとうございます。これ俺にとってセーラームーンってもうなんだろうね、なかったらいなかったと思う、ここにみたいなそうなの作品なのよ。そらさんは誰が好きだったんですか？そらさんはね、昔はね、美奈子ちゃんとかが好きだったんですけど、ちょっとなんかいいとこ行くね。ね渋いね。そう、でも今はうさぎちゃんとちびうさかな。やだ、ありがとう。でしょ。忖度されてる。そうだからここに私物を持ってきちゃったわけよ。ありがとう。ということで初めてなんかこのお仕事というか、番組出ませんかっていうお話がいた時どう思いました？なんか得体の知れない番組だなって思いました。思ってないけど、VTuber さんと対談するのが初めてだったから、なんかいろいろカルチャーショックを受けて。カルチャーショック？でも今日はそのショックをですね、当たり前のように思って帰っていただければなと思います。後でハイタッチとかもしたかったらしていいからね。ちょっとやってみていい？でもちなみにハイタッチ1回5000円です。高えな。はい。ということで、結構ここまでもフランクにおしゃべりをさせてもらっているんですが、よかったらあだ名でお呼びさせていただけないでしょうか。ぜひぜひぜひお願いします。何だったらいいかな。何がいいかな。いつもなんて呼ばれてます？いつも私がお母さんとか友達、親友からプライベートで呼ばれてるのでもいいかな。全然どうぞ。それだったらね、みーちゃんとかみーくんとかみそんなーさんなんか福円さんに近い人たちと同じ呼び名で言っちゃっていいけ？もうぜひむしろそう呼んでもらいたい。じゃあみーちゃんにしようかな。じゃあよろしく。みーちゃんで。よろしく。俺のことは何でも呼んでもらって。なんて呼ぶかな。ソラリン。ソラリン？新しい。多分新しいと思います。ということで、じゃあみーちゃんとソラリンでやっていきたいと思いますので、お願いします。お願いします。よし、そしたらじゃあまずこの第1部はその名も先輩 Thank you。 Thank you。 そう Thank you。 はい。これから俺が10個みーちゃんに、質問をしますので、みーちゃんはそれにパッパッパと答えてください。わかりました。で、俺が気になったやつを深掘りしに行くから、時間が許すまでお話ししましょうっていう企画です。了解。じゃあ始めたいと思います。はい。質問1問目、小さい頃の夢は？なんか芝居してたかった。なるほどね。じゃあ2問目、なんで今の仕事に就いたの？きっかけは？きっかけはデビューという雑誌の一般公募でつきました。なるほど。3番目、初めてのお給料は何に使ったか覚えてますか？なんか普通に生活費にしたと、お菓子買ったり洋服が普通。今までで一番ちゃんとリアルな質問が返答が返ってきた気がする。気づいたらなかった。なるほど。じゃあ4問目は、この仕事を続けようと決めたのはどんな時？続けようと思ったのは初めてアニメーションのアフレコ行った日の帰り道。5問目、お仕事をしてきた中で一番感動した瞬間は？感動したのは福島にプリキュアの声で子どもたちにメッセージ届けたこと。なるほど、ちょっとそれ感動的なきっと話なんだろうな。よし、6問目、正直この仕事を辞めようと思ったことがあるか？ある。7問目、生まれ変われるなら何になりたい？生まれ変わったらね、身長180センチぐらいの男の子になりたい。なるほど、全然いろいろ違うやつ。なるほどね。もうイケメンになりたい。はい。8問目はズバリ、みーちゃんのこの仕事に一番必要なことは何？好きだなって、仕事好きだなっていう愛情。はい。あれね、みーちゃんって結構こう喋るときにこう動くね。そらくんと似てる。似てるね。似てるよね。俺も結構動いたりとか音とかでごまかすのよ。
そういうあれだからさ。バレてるバレてる。そう本当やばいわ。で似てるね。似てんねよかったよかった。そうだってちびうさと同じようにもピンクの頭だからね。そう同じ多分通じ合うところがあると思うの。それでは9問目は今一番挑戦したいことは何でしょうか。あ、一番挑戦したいのは結婚。なるほど。リアルだな。結婚、はい。 10問目、10年後の自分に一言どうぞ。なんだろう、何卒健康でよろしく一つやっててください。はい健康で、10年後のみーちゃんこれ見てたら健康だといいなと思ってます。はい。それでは1問目、うん小さい頃の夢がさ演劇をやりたいって、なんかね、7、8歳の時、もう幼稚園の時から好きだったんだよね。なんかその演じるってことが好きで、うんでもなんかプロになりたいとか子役になりたいとかっていうのははっきりしてなかったというか、一生趣味でよかったっていうか、ずっと続けてたかったな。それはなんで演技をやりたいって思ったの？なんか連れてかれるじゃない、学芸、なんか子供ミュージカルとかさ、なんかあと幼稚園で先生も見せてくれたりとか、異常な食いつきを示してたから。なるほど。前世じゃない？あ、前世？そっち行っちゃう？前世からやってたんだと思うちょっとみけど。ーちゃん中にね、なかなかさすがいろんなキャラクターやってきただけある。ちなみにみーちゃんはその小さい時どんな子だったの？もう恥ずかしがり屋でとても芸能をやるようなタイプじゃ。冗談でしょ？本当にもう全然違うじゃこうやってない今と。人前でおしゃべりとかも全然できない。そういまだにそうなんだよ本当は。嘘でしょ？本当にでもその学芸会とかにでも出るってシャイだったらね、舞台に立てなくない？そうだから母親にも反対されて、でもなんかじゃあ物語だよって自分じゃない人だよってなると、なんか急に人が変わったように生き生きし始めたんだよそうなね。んだ。謎だよね。私の子供がなんだか生き生きしてればここではと。ちなみに今は声優、舞台女優さんとか、たくさんいろんなことをナレーターさんとかもやってると思うんだけど、たくさんお仕事しているアニメだと、昔からそのアニメは好きだったの？小学校の時やっぱすごい流行って学校で悠々白書とか、ほうほうそれこそセーラームーンとかスラムダンクとか学校で流行って、そうそれでなんか声優さんっているんだと思って。ちっちゃい時ってどうしてもさ、画面に出てるアニメが多分すべてでさ、こう後ろで声を当ててる人がいるって多分そこまで回らないと思うんだよね、頭がね。今のね子供たちはみんな知ってるみたいなんだけど、なんかでも当時はやっぱ知らなくて、だから声優さんかみたいな。でそのお仕事に就いたきっかけが雑誌の応募？そうでね、デビューの前に高校1年生の時にやっぱり一般公募で声優募集みたいのがあって、それに受かってちょっとお仕事を始めてっていう感じだった。そうなんだ。でその高校生の時に、じゃあ例えばその養成所とかには通わずに、もういきなり声優さんの仕事を。そう。今までのゲストさんとは全然入り方が違う人だ。そう、なんかね、なるだけお金をかけないで声優になりたかったの。なるほど。あれだね、みーちゃんいいね。すごくリアルな正直な質問返答が返ってきてとても好き。本当分かってくれる？それでなんかちょこちょこそのゲームのお仕事だけやってて、で高3の時に月間デビューのなんか声優オーディション、ボーイズビーっていうアニメのね、なんか一般公募オーディションみたいなのがあって、それをもう一回受け直して、で今の事務所を紹介してもらって、でも結局ね養成所に2年行ったの。結局お金はかかった。なるほどね。お仕事を続けようと思った時はどんな時？あれどんな時って言いました？そのボーイズビー、高校3年生の時にボーイズビーっていう作品の一般公募があって、1回だけゲストでヒロインの役をやるみたいな。なんかもう訳も分からず、当て方もよく分かんないし、もうなんかわーって終わって2時間ぐらいで終わっちゃって、もうちょっとやろうと思いました。もうちょっとこの仕事をやってみたいなと思って、あっという間に終わってっちゃって。よく分かんなかったから。よく分かんなかったからもっと突き詰めてやろうと。なんかもうちょっと本当にそんな感じでした。もうちょっとやってみたいな。じゃあそれを帰り道で思って今の福円美里がいるわけなんですね。そうなんですよね。そうなんだ。お仕事をしてきた中で一番感動したのが福島にそのプリキュアとしてコメントね出したの。これは小さいったじゃない 3.11 の時に、やっぱ何もできないわけ。なんか声優ってこうやっぱ作ってくださる方がいて、オファーされないと何にもやれることがなかったのね。でもう私の仕事何なんだろうって結構思ったし、エンタメっていうものの形も変わっていくなと思った時に、結構へこんじゃったの。で自分にできる寄付とかなんかいろいろはするけど、
結局何に役に立つんだ自分の仕事がと思ってて、そしたら次の年プリキュアになったのね。で福島の子たちが外でまだ運動会ができないから体育館でやるその運動会みたいなのにプリキュアとしてコメント出してほしいみたいな。でみんなこう元気みたいな、今日は楽しく一日頑張ってねみたいなコメントを出せた時に、私もなんかやれることあったじゃんみたいな。なるほど、すごくいいお話。やったって、へあの時が一番泣きながら帰ったからよく覚えて、他のことも嬉しいこといっぱいあるんだけど、すごく感動してしまって、超真面目な話。私普段こんな話全然外でしていやでもね、多分それを受け取った子たち多分一生覚えてると思うよ。だといい。もうね、だって10年ぐらい前だからみんな大人になってると思うけど、キャラクターだけじゃなくてもうみーちゃん自身からもね、パワーをもらってる人がいっぱいいるの。だといいな。でしょ、みんなそうでしょ。そう思ったら今コメントプリーズ。いやよろしく。やめようと思ったことがあるって言いましたね。あるあなた。あるよ。それはなぜ？もうどうしよう、ごめん、ちょっと重い話になった、ごめんね。どうぞ、もうもう大丈夫だよ。喉壊したの。あ、そうなの？そうで、いやもう手術怖いじゃないと思って、音変わっちゃったと思ってだましやってた時、やっぱ全然声出なくて、あれにやめようかと思ったね、もうね。なるほどね。それは結構声優としては商売道具がない。もうクラリネットみたいな感じ。これとここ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 が出ないから、ここから出しますみたいな。なんかそういう時にじゃあもうやめようって。いやもう厳しい、苦しくて申し訳なくて、なんかやっぱ仕掛かりの役とかもちゃんとやれないし、こう言ってもあらってなっちゃうのがやっぱ辛いみたいになって。そうなの。それはちなみにでもどうやってこう持ち返したというか。やっぱり同じのに患った声優さんがもう切った方がいいよって言ってくれて、手術しますって言って手術して綺麗に治りました。あ、そうなんだ。じゃあ特にまあ声も変わらずだよね、今もね。むしろちょっと綺麗になりすぎ。そうなんだ。よくぞ戻ってきてくれました。よかったです。メイな先生がメイでね、もうなんで早くやればよかったみたいな感じです。だってそれがねなかったら今最近やってる役とかはなかったわけじゃん。そうですね。もう無理です。考えたくないみーちゃんじゃないキャラ。5、6年前の話だから、結構もうそこから大丈夫です。そうなんですね。なるほど。そしていろいろあると思うんですけど、一番必要なことは何ということで、好きという。楽しいとか楽しいみたいな、仕事好きみたいな人しかいないから。そっか。いろいろ技術も大事だし、で考えることも多いけど、でもそれより楽しそうにやってる人のところにやっぱりお仕事って当たり前だけど集まっていくから。そうね。俺も結構この番組楽しいと思ってるから、こうやってみーちゃんのような人が空地獄に来てくれたんですね。そうだから楽しい、何でもそうだけど楽しいと研究もするし。それはじゃあもう声優というものが好きという。そうだね。なるほどね。この仕事が好きっていう。そうだよね。好きじゃないとやっぱり続けていけないもんね。無理だよね。しかもなんか続けていくためにはきっと本当にいろんな思いが必要なんだろうなって。そう、続ける方が大変。デビューするのは簡単、続ける方が大変。そう、じゃあ声優になるっていうところだけ目標にしてると、もしかするとなんていうのかな、崩れちゃうかもしれない。続ける。みんな全部どの仕事もそうよね。続けるのが大変よ。いやもう本当俺もこの番組結構続けるの大変じゃないけど、やっぱりなんていうのかな、大変よね。大変よ。ソラリーはこの番組何年続けたいの？結構この番組何年続けたいの？ずっと。そう。挑戦したいこと何でしたっけ？結婚。これもリアルですね。結婚したい。結婚したいという。なんかにね、一回はやってみたいなって、この夫婦制度っていうものを。なるほど。だそうで、じゃあお相手募集中ですか？会社員がいいらしいです。だそうです。それ占いかなんかで。そう言われた。だって全国の会社員の皆様、みーちゃんはどうやら占いで会社員が出たようなので、求婚申し込む方は会社員に限らせていただきます。ちなみに一度俺のところを通してください。なんで？履歴書で落とします。マジで？そらくんが査定してくれる。査定します。じゃあそらくんに送ってください。嘘よ。結婚できることを願ってます。ありがとうございます。そして10年後は健康ということでね、健康でいたいよね。いたいね。だって役者が好きだもんね。ずっと続けるには健康必要だもんね。そう、さっきのことがあったからね。そうだよ。だってなんだろう。だって大ベテランでいうと、例えば野沢雅子さんくらいまでね、役者、野沢さんとかスーパー現役じゃないですか。確かに。だからみーちゃんもそういう風になっていくのなりたいね。大事だよね。楽しみでございます。頑張るよ。
第1部は、はい一旦ここではい終了したいとわかりました思います。どうでした？ちょっと俺このテンションで次も言うけど大丈夫？大丈夫。そらくん会話が上手。本当？うん。ありがとう。俺それぐらいがそれしか取り柄がないからさ。はい。ということでじゃあこの番組は、来週もみーちゃんが福井美里さんがまたゲストとなっていますので、みーちゃんじゃあ今日は一緒に、See you next week って言って終わりましょうか。わかりました。いきますよ。はい。せーの。See you next week。福井美里みーちゃんでした。またね。チャンネル登録してね、今すぐに。よろしくね、よろしくね、よろしくね。